束ねる。蛇腹を入れましょうやね。蛇腹を入れるときに、コツなんてもんは、いちいち言わんでもわかると思うねんけど、なんつ先を束ねる。先を束ねる。からの最後、電線を折る。ここを丸くしとったらな、引っかからへんからな。入れる。な、3秒で終わったよ。じゃじゃーん。遊んだらあかんで。でもな、楽しく仕事するって俺めっちゃ大事だと思うんだよな。オッケーからこれ。パテがね、夏は柔らかくなりすぎるのもあるから気をつけてね。冬は硬すぎるしね。若干色違うんやけどね。アイボリーの幅に合わせて頭の白いピースを使っちゃったり、なんちゃったり。